NEXCO 東日本です。午後6時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに外環を大泉方面へ向かわれる方にお知らせします。東海インターを先頭に三郷ジャンクションまで3キロほど交通集中のため渋滞しています。続いて中央環状線内回りの情報です。大津大橋を先頭に平井大橋まで8キロほど交通集中のため渋滞しています。引き続き京葉道路を木更津方面へ走行中の方にお知らせします。花輪インターを先頭に茨城インター付近まで2キロほど交通集中のため渋滞しています。ハイウェイラジオ京葉道路市川よりお伝えしました。あなたに知っておきます。 NEXCO 東日本。